こんばんは。やっと設営が終わりました。で、薪ストーブでね、今こうやって温まりながら、焚き火をしてゆっくり過ごしてるつもりなんだけど、なんかいろいろやっぱりバタバタしちゃってて、やっとこっからご飯を食べれるかなと。ちょっとテントにね、ちょっと手こずっちゃったんだけどね、最初だからここからね、皆さんお楽しみ。厚切りステーキ、そしてポトフ。で、今回はね、その料理主体でね、皆さんにご紹介したいと思いますんで、ここからはいつも通り、癒し、自然だけの音をお楽しみください。なんか世界不思議発見みたいになっちゃってんな。